山拾った、ね、バコトゥルが呼んでいる、上げていく、面白い、ジョーゴー、福岡先制、後半の25分、アウェーの福岡が先制ゴールを奪いました。本当にね、あの和子選手にまず来るまでもうやっぱりダイレクトでの逆サイドのチェンジですよね、そこ効きましたよね。選手からもちろんいいボール上がりましたし、選手も、ね、いいタイミングで入り込んでヘディング合わせましたよね。このクロスにジョーゴのヘッド、ドンピシャリ合いました。高かったですね、ジョーゴは今シーズン6ゴール目です。貴重な先制ゴールを挙げました。後半再三そのクロスの質のところの話が出ていましたが、はい、今のは本当に素晴らしいゴールでしたね。